外国人の記者入れてくれればいいのに、問題がないって言うんだろうね。その中国語の訳を聞いてね。それでまたこじれて、2回目の交渉とか夜遅くまでも全然。それよりかはもっと民間で財界でも科学者でも文化交流でももっとお互いに促進してやったらやっぱ親しみ感じるでしょう。なんかいいことを協力すると絶対相手は乗ってきますよ、どこの国でも。だからそれがなくて、なんか喧嘩腰っていうかね、自分たちだけ固まってて